ちょっと待ってね。さあ、行ってみようか。電源どうやってつけんのこれ。うーわ、てかさあ。こんにちは。和骨、聞こえますよ。電源、あー、ランプついた。で、それで、よっ。和骨、電源後ろだね。後ろのちっちゃいやつだね。ああ、ああ、いや、ダメだ。電源ついてんのかな、これ。さーて、わからないぞ。何がわからないかというと、あ、なんか緑色。はい、ちょっと待ってね。ランプついていたらオッケーだよ。うん。和骨です。これか。へー、ちょっと待ってね。今アップした動画見てました。はい。ありがとうございます。さっき一回アップしたんだけど、ちょっといろいろありまして。和骨です。いろいろありまして、ひでえ状態がだったので、一回。もう一回作り直しっていうか、一旦もう一回エンコードというか、ちょっと、なんだろう。任天堂のゲームがナムコになってるのが多くて。三つぐらいあったし、あと、ドラクエがなんか別のメーカーになってたから。だから、直しました。ごめんなさい。今日一日仕事だと思って昨日広告チケ全部買っちゃいましたわら。ああ。昨日一日仕事だと思って。どういうこと？いや、今日、あ、なるほどね。いや、しょうがない、しょうがない。それはしょうがない。余った方だけいただければいいです。ちょっと待ってね。わからないな。どうしようかな。修正も待ってます。わら。どうしようかな。ちょっと待ってね。一応3枚余ってたんですが、少し余っていますよ。ふふふ。吸い出したゲームは本体に紐付けらしいっすね。ちょっとこれはしょうがねえな。ああそっか、そうするとダメか。頑張っていくんねえかな。ちょっと待ってね。修正も、修正も、もう修正です。修正もアップしました。動画作成お疲れ様です。いやー、今回は結構、短時間でできた。ちょっと待てよ。ちょっとこれどうやったらつくのかがわかんない。HDMI ってさ、なんだかんだ言って結構大変だよね。動画作成お疲れ様です。ありがとうございます。あー、ちょっと待ってね。とりあえず、あ、来た来た。来たけど、すげえ揺れてんだよね。あ、動画のクオリティはすごく高い。誰だしまった。ダメだ。まずはインストール祭りですわ。どうなんだろう。なんか一瞬出たな、今。一瞬出たけど、ちょっと待ってね。動かせた。あ、来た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 。この揺れは何？これ解像度の問題かな。よし、ちょっと待ってね。そういや、昨日の所長のツイートに不穏なものが見えたんですが、なんかあったっけ？初見、最初設定でリフレッシュレートをいじくらないとキャプチャ難しいですよ。ありがとうございます。でしたっけ。結構こう、あれだね、教えて回ってくれてる人がいるのかもしれないね。ちょっと待ってね。すごくキャプチャーデバイスが見つからないって言われてんだよね、こっちでは。まだダメなのか。よし、よかった。待って、あ、コントローラーでやんなきゃダメ。320をちょっと思い出しちゃう。フラゲ情報。A320 ってなんだろう。初期設定でリフレッシュレート。初期設定。ちょっと待って。使用日本。
あ、これでいいのか。ああ、こんな USB の適当な。ちょっとどうやって同意するんだ。いいな、自分のはまだ到着してない。マジで。いち早く予約したからな。で、ほんとに、見づれ。操作設定。出力設定かな。で、リフレッシュレートをいじる。自動じゃダメなのかな ?60Hz。どうやったらこれ適用できるんだ。閉じる。ん？わこ、なんで揺れてるの？なんか揺れちゃってんだよ。私のは12月配送分なのでまだまだ待ちます。いやー、なんかねー。で、これで一回オフにして。6月の予約の Amazon 版、先ほど発送されました。あんまり一生懸命見ないようにお願いします。Google Play で難易度オプ調整ですね、わかります。あれ止まったよ。水券が。違う、わかる。携帯マルチエメキスリンゴ A-320。あー、待って、それ俺持ってるかもしれない。いとこが俺に委ねたやつかもしんねえな。なんかネオジオとかが動くやつ。ネオレージとか動くやつ。黒いちっちゃいやつ。とうとう出た。出ました。今日発売でちょうど動画が今日アップ。おっとおっとまだ揺れるぞ。まだ揺れるけど、さっきと様子が違うぞ。アマなのに発売日に届いた、見直した。へぇー。早かったんじゃない予約が。やっぱり、なんかそういう、これやっぱりそういう製品なんだよな、きっとな。音がおかしくなった。50Hz 無理だ。で、60Hz。スクリーンサイズでなんだ。あ、こういうことか。キャプチャーとかに合わせてたわけだ。なんかこれ辺を変えろってこと？アスペクト比表示。って聞いてけどブレすぎでスキャンライン。わこつ？おっと、おっと。こっちか。なんか止まったぞ。あ、止まんないぞ。なんでブレるの？おや。なんだろうね。やっぱり、あれだよ。いかに、任天堂やソニーの製品が優秀かということなんじゃないの。こっちだね。俺はそう思った。あのね、他の人、カズトさんの放送とか見た時も思ったけど、やっぱりね、しょうがないなって思う。カメラ程度に。これさっき誰か来てくれた人がなんか言ってたけど、こっちともまた違うの？リージョン。設定でブレ止まったりするのかな？いや、これブレは何なんだろうね。HDMI ってね、非常に厄介なんだよね。画面が揺れるのなら、こちらも揺れるまでよ。なんだか酔いそう。見ちゃダメ。見ちゃダメ。起用の体力がもろに出るかな。まあ、どこまでを対応させるかっていうのは、もうしょうがないよね。いやー、どれだ？これか。信号のタイミングが怪しいんですかね。どう？まだダメだね。ちょっと待ってね。何か、ちょっと待ってね。いらっしゃい。さっきよりブレるようになったね。まだだってキャプチャーデバイスが読み取ってくんねえ。まだキャプチャーの方の設定が合わない。うおー、そうね。あり得る。非常にあり得る。さっきより揺れてるよ。最初の揺れと同じぐらい揺れてるよ。あ、こっちじゃねえ。あ、いけるかな。重いな。来なくなったな。ああ、出た。解像度の違いだね、これ。なんか表示はされてるね。表示されているが、これじゃねえかしら。レトロフリークテンション上がってます。レトロフリークの。なんかちょっとずつ、変わってきた。こっちか、こっちか、こっちか。適用。とかね、もうなんか、メニューが重い。あ、ダメだ。あ、ダメだ。もう一個下かな？いきなりの生放送で緊張してるのかな？あー、ダメだね。もうちょい。震えるのはデフォなんですか？何なんだろうね。てかこれさ、映像フィルター。いや、まさか、ねえ。なんか可愛いな。何が？この状態が？自動でもさっきダメだったもんね。西の金製作。
可愛いというより怖い。接続されたカードリッジ自動起動。いや、どこさんなんだろうね。スクリーンショットはそういうのいらん。これはなー。オーバースキャンオフとかにしても変わんないかな。カバディのような微妙な動き。スキャンライン。結構正常にキャプチャしてない人たみたいですね。なんかすごい大変だらしいね。和骨です。皆さん頑張ってくださいって、あの、レトロフリーク放送してる人の放送を巡ってる人がいる。なんか、助けて回ってんのか、困っているのか。わらわら。だからなんかちょっと、ああ、大変なんだなって思った。普通のテレビとかモニターに繋いでもダメなんでしょうか？いや、あくまでゲーム中の出力の話だからオーバースキャン云々は変わんないか。一緒に首をどうかすのだ。画面がプルプルしています。とりあえずちょっとこれだとラチ開かないから、接続法を若干変えようかな。さっきなんかちょっとだけ震えが止まったんだけど。キャプチャーボードの相性も関係しそうだな。インド人の首の動きで。違う、これは書けない。ダメか。とか、これどこで設定が変わってるのかが。あ、これで敵を避けれてるのか。タイミング入ってたりするのかな。キャプチャなしでは大丈夫だった？キャプチャなしではやってないです。やったのかな。パワースポットにテレポーテーションしそうだな。てかさ、レート変えてもダメ？レートは50、60自動。50、60ってなんか、それしかないね。これを変えてもすぐに反映されてる様子がないっていうか、あの、影響がない。50、80喜んで。80だぞ。違う。お役に立てなくてすみません。いえいえ。自分はレート変えるだけで映ったので。映った映った話か。俺だからこんなに簡単に映ると思わなかったから、まずね。映ってもブレるという。これを、どうすっかな。よし、ちょっと待っててね。おばあちゃん映り悪いからってテレビ叩かないで。ちょっと一旦電源を切る。アプデで直ったりしませんかね。アプデってどうやって言えの問題かね。アプデはどこに。これ相模秘宝伝説ですか。ちょっとなんか動くか試してみた見てもいいかもな。まあいいわ、絶対まともに動かない。所長さん、これいい動画ですね。今のやつ、ファミコンのやつ。てか俺の放送に G 出てるね。アプデ今日あるって話でしたね。待てよ、まだなのか。もう SD カード 64GB 入れて待ってるんだけどね。本体から設定書き出しした後 PC で何のかんのと。予約特典って、もしかしてあれのこと？なんか一緒に入ってた黒いやつのこと？とりあえず、右斜め45度からの右転から竹割りかましてみますか。いや。発売初日にアプデって意味わからん。64GB。いやもうしょうがないよね。間に合わなかったんじゃないかしら。あの人も言ってるけど、とても良い動画。他の人に言ってるけど、とても言う、他の人も言ってる。ああ。今回作ったやつのこと？まあもう、ねえ。あれはでも、ニューファミコンで。32、嘘嘘そう、書いてたちゃんと。まあ、買うけど。俺、ちょっとアクションカム用でも必要だし。エロゲノウだから発売前にパッチ出るのに慣れてしまった。てか、最近のハードは発売日アプデ基本じゃない、うん、そうね。うむ。仕方ないなっていう。言ってえな。パッチとかの、あれがないよ。情報が。まだなのか。まだ来てねえのか。とりあえずちょっと待ってて。もし所長さんがセガハードにも造形が深ければそっちにお願いしたい。いや、ファミコン、スーファミ、ピーチエンジ、メガドラ、ゲームボーイ、アドバンス、まあやっていく予定だけど。あ、ほんと？もう、実機、VS、レトロフリーク、比較動画とか上がってるな。パッチは USB 経由で載せるのかな。フラゲ勢が悲鳴あげたから急いでパッチ直してるのかもね。和骨です。
レトロフリークと聞いて。ネットのケーブルが抜けた。これが噂の、そうなの、URL 省略、説明書、ミクロスドカーの動きました。スドハクまで対応、スドクスクは非対応、だそうです、パッチペイ。うわぁ、マジかよ、めんどくせえっていうか、まあ、持ってるからいいけど、マイクロ SD。URL 省略。何をくれたの、それ。っていうか、もう動きました。あの、ネットの、あの、LAN ケーブルが抜けてた。別の問題だった。よし、じゃあ一発目何やるか。一発目何やろっか。わかった。一発目はこれだ。目の前にあるこれ。対応すんのかな、これ。刺さり方がわかんないんだけど。ああ。言っていいのかな？ちょっと画面出てんのかな、これ。あら？っていうかなんか放送どうなってんの、これ。あ、ほ、え？なんか画、え？どうなってる、これ。ちょっと待って。お、治った。はい。あら、動いた。治ったんですか、はい、おや？動いた？ちょっと、ネットのケーブルが抜けてたんでって、どこまで話せんの？わくてか、一番好きなのやるべき。あれ、こういうのないちゃん？今動画見てます。きたー！ゲームを始める。ファミコンは、抜くときが硬くて参った。やってたのか、ニコレポおかしい。飛び出せ大作戦。接続されている USB コントローラー、ゲームメニューのショートカットは設定されてません。ショートカットで設定。え、どういうこと？ショートカット？設定？ちょっと待って、動画に広告してくれる？いや、こっちに広告してくれてもいいけど。Qカードが手元にある生活。使用するコントローラー。これでいいのかな？ USB コントローラー。あー、そういうことね。ショートカット設定しないとメニューに戻れないんじゃない？メニューオープンのボタン割り当てれってこと？うん。はコツです。なんでこれ戻っちゃうの？これ押しながら、え？終わり？放送。え？長く押さなきゃいけないのか。え、お疲れ？あ、あー、シャケさんいらっしゃい。枠終わりかと思ってたよ。オーバークロック、いる？いる？セレクトではできないな。メニューボタン誤爆しそうだが大丈夫か？ターボ、ターボ。あ。あれ、ないじゃん、ボタンが。あ、カウントってそういうことか。クイックセーブ。いらないな。すみません、動画をボツですって言いたかったんです。ありがとうございます。今回は自分の限界にちょっと若干挑戦した感じがある。あ、これ別にいらねえのかな？スクリーンショット、いらねえじゃねえか。もういい、もう。4倍速。2倍速ぐらい。あ、来た。あ、あ、来た。やった。アーケードカード動いた。なんもできねえけどな。さあ、じゃあ、わからんな。どうしようかな。あれスタートボタンがないぞ。あれスタートボタンがない。でけたでけた。スタートボタンどれだよ。設定してねえのか、俺。おー。あれスタートボタンどこ出てんだよ。ちょ、おー。すごいすごい。ちょっと待って、ちゃんと動くやつと、スタートボタンをちゃんと設定しよう。これどうすれば戻れるんだ？動くか怪しいものから試す方針。いや、わからん。これか。明日は設定しないと横長になるのかな、これ。いや、なってないと思う。あ、わかんないです。オートになってんのかな。ボタン割り当てて。おう。へぇーって、どほえー、やるー。なあ、これ。ちょっとやめて。ちょっと待って、どういうこと。名前をつけなきゃいけないのか。あー、これはなんか割り当たって。いや、違うんだよ。登録を行うかどうか。名前？ PPCE？ キーボードつなげられるんだっけ、これ、そういえば。登録。で、やってから、スタート。あ、違う。ファミコンとかスーファミとか PC エンジンとか機種ごとに登録できるのでは？うん。そうだろうね、多分ね。これも設定できたのかな。それがわかんないんだけど。はい。こうか。
デフォルトでできそうな気がするんだけど、設定しないといけないのかな。ね、せめてスタートセレクトだけは。十字キーに関してはいらないらしい。閉じる。で、閉じる。本当は今ディス、これ抜いちゃっていいのこれ。ワンダースワンはよ。よし、じゃあ、本当はディスクシステム動かしてみようかと思ったけど。そうだね。どれぐらいの再現率か見てみよう。これどこにどれをさせばいいんだよ、これ。わかんねえんだけど。これが、これが、これどれさせやいんだ。ディスク気になるわら。ディスク気になるよね。あ、刺さったから多分これだ。来た、読み込んでる。穴いっぱいあるんだっけ。おお、またメガシティの闇かあたりってどうなんだろうね。刺さるんじゃない。来た、ボタンワリアでショートカット。お、わら、わらわら、ゲームメニュー、ショートカット、はい、ショートカット、ショートカット、できてなくない。ん、ちょっとわかんないな。あー、わかんないね。ソニック&ナックルズにいろいろ刺しましょう。発売元と発売日って、もしかしてデータベース入ってるのか。入ってんじゃねえかな。USB コン、あ、これにすりゃいいのか。俺が、あの、標準コントローラーを使えば早いってことだね。でもね、多分作ってるとこ一緒なんだよね、これ。ボタンが一緒なんだよ。あ、なった。とりあえずこれだけやればいいよね。で、始める。いやー、動いた。あー、綺麗。綺麗い。綺麗い。おー、いいね。お、音量は？動いたー。音量これか。おー、綺麗。グランドアッパー。すげー綺麗。ボタン配置は？鮮やか。スタートボタンないんだけど。はっきりですね。スタートボタンがない。あのさ、いつもスタートボタンがないんだよ。ちょっと待って。ちょっと待ってー。あー、ボタンあった。違法操作。あ、うるせえ。うるせえ。本当に綺麗だな。綺麗だね。コントローラー設定で割り当てを。はい。そういうことです。ボタン割り当て。また？また名前を？MD 登録。いやー、まあしょうがないよね、これへんはね。はっきり言って本当にしょうがない。ここはもう自由度がある限りあるから、ある宿命だよこれ。本当にこれ適用されてんのかどうかがわかんないんだけど。自由なだけこうね。モノカさんもいらっしゃい、とかもうなんか皆さんいらっしゃい。到着おめ。ありがとうございます。これは確かにね。まあ、仕方ないこれ。あと長すぎこれ。え、なんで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 未使用になったんだよ。見せっていうか。はい。3秒でよくね。ちょっと待って、見せってってなんだろう。たまにあんで USB コントローラーで一つだけあったりとか。5秒は長い気がするね。ぬー、あんだこれ。なんか聞いてるな。聞いてはいるぞ。長いよね。6って書いてある。5だよね。次枠です。動作確認はとりあえず付属のコントローラーにしたら。うーん、ボトルズってところがちょっと気になるか。デフォでそれだったっけ。オツオツです。オツでスター。いや、これなんか押せば決まるっぽいな。マイナス5とかってどういう意味なんすか？マイナス5。これでもこの間に押せってことらしい、どうやら。オツです。レトロフリーク楽しみになってきた。おお。オツです。あ、オッケー、わかった。なんか、その時間内にボタンを押せば決まるらしい。あれ？もしかして？
あれ？もしかしてあんこちゃん自動で、あ、自動で枠つかなんだ接続するのか。よし行くぞ。和骨です。和骨。音高い。あと音が変。これはちょっと動画見てきてありがとう。なんか音高いぞ。変われましたか所長。あった。和骨です。え、決定ボタンがないと思ったらなんか決定した。グランドアッパー。ちょっと音高いぞ。キーが高いぞ。なんでだ。ちょっとプトプトするね。そうだね。音高いじゃクロックが早い。なんか声が高い。てか全体的に音が高い。高いね。高いね。ボソボソとノイズが。そうなの。本気になった。わら。ちゅわこっち。まあ無茶な設計のハードなだけに。いやどうなんだろう。サウンド設定にブースト設定あるよ。ハスキーサウンド設定？うん？サウンド設定？音がでかいの。和光？はい、いらっしゃい。サウンド、出力設定かな？サウンド？あ、てか俺ここら辺全部やってねえな。オーバースキャンってなんだろう。和骨です。動画を作っているがよくわからないところ。まあ男の子心をくすぐらない。低音強調。高音強調。ワイドステイ、いらん。そういうのいらん。設定でオーバークッド2倍にしてませんでした？あれって2倍になってるの？操作設定だったけど。え、これをクロック上げた時の設定でしょ、これ。上げてないはずなの。思考のレトロゲーム互換器。いやー、これはまだまだだね。正直言って。まだまだ足りてないですね。俺を満足させるのにはまだ10分の1も足りてないね。出ちゃった。クイック、うん、違う。映像フィルター。あー、なんか懐かしいなー。まあいいわ。うん。皆さんいらっしゃい。次のゲーム行ってみよう。なんか音に関してはちょっと無理っぽい。ていうかそんなにすぐに反映されるもんなのかな、設定は。ちょっとどこまでやれる子なのかがよくわからない。よくわかんないからさ。インストールはしないんですか？すげえ。あーすげえ。ちょっとぼかしたりできる。インストールね、なんか対応してないらしいんだよね。俺が、あ、お疲れ様です。スキャンラインもオンになってるね。スキャンライン。そうね。なんか、あれみたいだね。豆みたいだね。リフレッシュレートは自動でいいんじゃないかも。まあ、やってることはエミュレーションでしょうからね。そう。これどこから動きが変わるんだ。なんかすげえ綺麗なんだけどさ。綺麗なのはいいけど。高いんだよ。あと音がプツプツしてんだよ。あーなんかこれ。なんかこれ、いや、ちょっと待って。いじるとなんかまたふらつくな。おさるさんちの放送を見てた。よし、次行こう。いや、硬いね。さあ、特殊なものが動くかどうかをチェックしたいので、多分これスーファミだろう。よし、来た。これの販売を機にカセット買う人増えそう。なかなか安定しませんね。カセット買う人増えそうとはまだいかなそうな気がするな。クレさんも、とか皆さんいらっしゃい。ファームウェアの変更でなんとかなりそうだけど。ああ、ここでオーバークロックできるのか。どこで？あ、これか。これをだから設定しなきゃいけないんだよね。でもこれなんか いじんなくて良さそうだ。割り当てればできるんだ。ハードを作るなら所長さんをアドバイザーとして迎えるべきだ。なぜだ？いやいやついてるけど。パッチていうかね、なんかね、マイクロ SD60、あ、すげえ。64ギガ買ったら32。
32ギガまでしか対応してなくて、なんだっけ、あの早い設定のやつ SDXC には対応してないらしい。プツプツするし音が高いんだよね。いやスーファミ、このプツプツするのなんかなんかのちょっと音のふわふわ足りてない。複数チップのゲームが動いたね。えなんかプツプツ言うリフレッシュレート変えてみるとどうですかね。マジでバーチャレーシングが気になるな。バーチャレーシングはそう思った俺も。でもバーチャレーシングもそうだけど、これも待てよ、どれ変えればいい。これか、これで。でもなんかこの段階で割れてる気すんだよね。何かの何かを変えなきゃいけないのかな。ちょっと待ってね。あーダメかな。あ、メニューで割れてますね。治った。レートは映像のみやし関係ないでしょ。うん、多分関係ない。あこれなるんだよね。新しい機械の手探り感いいね。そうなんだ。これだからおもちゃとして面白いっていうのはある。だって別の実機満足に動くし、そんなに必要とはしてない。そういう使い方なんて言うんだろう、実機の代用として使おうと。あ、やべえ、治ったキャプチャーの設定でした。すげえ綺麗になったけど音高い。まだ高い。あ、ボタン設定してねえや。すげえ綺麗に動いてる気するけど、ちょっと待ってね。まさに小塚向け。おお、行ってみよう。あ、じゃあレートは元に戻した方がいいかもしれないですね。マジで。おおおおおおお、私も届きました。届いた。レトロフリークは悪くなかった。おめでとう。2回目、綺麗だ。いいね。だけは話が変わってくる。何が話が変わってくるって ?CG、 ゲームギアなんか対応するって書いてあったね。本体に一緒に紙が入ってて、ゲームギアとマスターシステム対応予定っていうチラシが入ってた。価格見てっつって、絶対買うけど。ワンダースワンとネオジオポケットはということはメガアダプタ使えるのかな。ああ両方。でもなんかね、レトロ6だっけ、あれではもう対応が決定っていうか確実に決定してるらしくて。いや本体ね、本体を買うと本体の中に入ってる紙にもう対応決定ってチラシが入ってた。だからやったーってちょっと浮いといた。ちょっとふわっとしといた。さあ、じゃあコントローラー設定をしてどれぐらい手応えが違うかやってみよう。メガアダプタだと踏む音源かな。あ、そっか。今店に届いたのでお客さんと見てる。ハハハハ。マークさんとか誰とくん。笑。S.F. テレビでゲームギアとか夢のマシンですわ。いや、ほんとだよ。ゲームギアやりたいゲームいっぱいあるんだよ。踏むもなってますね。うん、ちょっと待ってね。ほいほい。ほいほい。これスーファミと同じ形をしたさ、USB コントローラーだからさ。まさにスーファミ用なんだ。ゲームギアできるなら買う。そうだ。ゲームギアでクニちゃんやりたいぞ。クニちゃんはやんなくていいだろ。やだ、取られてたまるかとかやりたくないわ。さあ、やってみよう。あ、じゃあ待って、なんかビットレートじゃねえや。リフレッシュレートを変えろとか言って。いや、すげえ快適なんだけど。ちょっと待ってね。あ、これか。50じゃなくて60がいいってこと？自動がいいのかな？ゲームギア高騰待ったなし。本当だよ。いや、ゲームギアは俺高騰すると思う、ちょっと。あれね、意外と今、本数がないんだよね。すでに高騰し始めてるのはスーファミだけど。ファミコンやった時って振り落ちする？快適。まだやってないんですよ。あれ？やっぱこれさ、ボタン、ボタンが効かないんだよね。なんだろう。ボタン、コントローラー割りやって。あ、これか。これか。これをやんなきゃいけないのか。後に対応ってスロットは別売りなのかな？そうです。あのね、本体にはスロットが一つもないんです。言ったら、レトロフリークって本体自体は、ちょっとでかい箱なんですよ、単なる。どれぐらいだったらいい？昔のね、初代ゲームボーイぐらいのサイズがレトロフリークなんですよ。そこにカセットが刺さるアダプターをつけるっていう。ゲームギアソフト、今のうちに買った。やっぱり割り当てがないんだけど。どこに行っちゃうの？このコントローラー割り当ては。
ファミコンとりあえずラーメンマンは動かないです。嘘。バグ情報は接点クリーニング不足で接触不良、ダンプミスっぽいですよ。ああなるほどね。てかこれコントローラーが本当にうまくいかないな。ゲームギア大戦略だけやりたい。嘘。あ、聞いた。てっきりスーファミサイズかと思ってた。違うんですよ。しかもこれニューファミコンをちょっと厚くした感じのサイズです、本体として。あれ今聞いたのにもう聞かない。あっちが本体だったのか。ゲームギア専用スロットたまらないね。マスターシステムとゲームギアに対応するらしい。これコントローラー、ゲームギアのタルイートくんが好きでした。あ、面白いかっていうと、うん、カートリッジユニットで本体はめっちゃちっちゃいんすね、うん、ビタテレビ、ビタ TV じゃない。あれこれなんか違うのかな。いや、あ、いいんだよね多分。最初に一回設定しちゃえば楽なんだろうけど。頑張って薄対応してほしい。とりあえずさ、レトロフリークのやつ使う。なんかめんどくさくなってきた。アップデートはされました？アップデートしてない。てか、ちょっと待って、マイクロ SD、 マイクロ SD はどこだ。いや、もうちょっと後にしていい？アップデートのデータが情報ないんだけど、まだあれがないんだけど。そうか、アドバンスもある。標準っていう言い切ればいいんじゃないのこれ。あら、多分作ってるメーカー一緒だ。あれ？スタートしたーい。てか LR はこれに設定されちゃってるから、ショートカットがダメだよ。使用するコントローラー、くっきりはっきりすぎでくさ、わらわら、うん、ゲームボーイカラーできるならポチるぞ即。ゲームボーイ、あ、そうなの。俺ね、ゲームボーイカラー動くかどうか持ってきました、あのソフトを。ショートカット設定、コントローラー登録。これがさ、割り振れてるかが全くわかんないんだよね。いや違うんだよ。お久しぶりです、みさき。おいおい、美咲さんがいる。お久しぶり。もう今大学生、大学卒業しちゃったのかな、知り合った頃は女子高生だったけど。一体何のソフト。ルリルマージャンが動く日が来るとは。ルリルマージャン、確かに。ああ。あれ、これわかんねえぞ。ボタンちょっとさ、わっか、ダメだ。どうしよう。なんか別のコントローラーしようかな。へぇー、あーそっか。いや、うん、どっちもめんどくささは変わんねえよ。乗馬やスピナーとか懐かしい。超速スピナー。ルリルリマージャンが動く。それは、いいですね。わかった。純正コントローラー2個ついてて交換しよう。あ、2個ついてんのあれ。そんな、あれ、そんなついてた？まだだね。じゃあ行ってみよう。ゲームボーイカラー専用ソフト。インターフェースがこなれてない感じっすか？ちょっとわかんないね。動くかどうかだけ見てみようか。きた、これ。Amazon限定版は2個ついてるね。あ、そう。その代わりなんか、あれがついてないんだろうな、多分。変なおまけが。あ、あれは限定版なんか。おう。冊子が読みたい。冊子、あれよ、なんか、別に面白くなかったよ。ディスクシステムについてる冊子のパクリみたいなやつだったね。何から何まで。光、なんか光ディスクがどうたらって書いてあったな。もしかしたらプレステとかセガサターンとドリガス PCFX ができる、3DO ができる、あれが出んのかな。レトロフリークが。動いたー！ドットがしっかり出るぜ。これはいいや、見るだけでいいや。ゲームボーイカラー専用ソフト動きました。うおー、これはいいね。やっとテレビでちゃんとあれができるじゃん。ドットが綺麗に出る。おお、渋い。ゲームボーイカラー？ゲームボーイカラー専用。それなんて言った？ゲームボーイカラー専用です。いいね。いや、いいよ。いやー、このドットがしっかり出るのがたまらんわ。アドバンスプレイヤーよりも低遅延だと嬉しいな。あー、そうか、だからそれを試したいんだけど、コントローラー動かないんだよ。あとこのさ、SD カード挿してるけど抜いていいのこれ。配信はかどるけど、このコントローラー設定先にしないと。これ音になんか入ってね。入ってねえか。ちょっと入れてみる、フィルター。SE いいな。ああ、すげえ、なんか、
読み、G 読みづらくなった。G 読みづらくなった。スーパーゲームボーイとかはちゃんと同期してね。あー、ダメだこれ。なんか、あの、なんだ、アンチエリアスみたいなのが無駄に入った。あー、まだこっちの方が見やすいけど、絶対俺こういうの嫌いなんだ。こういう機能があまり好きじゃない。ダメだね。潰れちゃうだけだ。あははは。なんとも言えない感じ。いらないね、こういう邪魔な。これだね。これだわ。スーパーゲームボーイとかはちゃんと動く。動くんじゃない？ちょっとやってみようか。なんか画面がギリギリだな。今日は、64、スーファミ、ゲームボーイアドバンス、メガドラ PC エンジン、まあ、全部揃えたよ。ああ、よければ NES とかもやってもいいけど。NES、SNES。そこら辺も試してもいい。当たりジャガー刺してみる、無理やり。ねじ込んでみる。とか、長いオープニング。ただ、ちょっともうちょい、もうちょいっぽい。てか、俺、放送時間があと何分あるか全然わかんない。あ、13分。評判良かったら購入したかったんですけどね。まだこれからな感じだね。本体でもほぼ問題ないですから大丈夫でしょうね。次か、っていうかコントローラーをちゃんと設定できるようにしたいんだけど、このコントローラーが使えないってだけ？はい。GBで、これがわかんないんだよな。どこかから訴えられて販売停止にでもなる前に1台押さえたい。そうなんだよね。こうこれで設定できてるっぽいんだよね。どこで、あの、オフィシャルです。これで全部入ったけど、右のウィンドウに機種ごとのアイコンが増えていきそうな感じがいいなぁ。わら、ツイッターでレトロフリークって検索したら所長さんが出てきました。そっか、あ、そうなんだ。とか、美咲さんは興味があったのこれ。そうか、訴えられる可能性もあるのか。訴えられるというか、やっぱり何かしらでしゃ、なんかね。あ、これゲームギア走りますね。ゲームギア走る？は？なんかそう、チラシが入ってたでしょ。やっぱ俺スタートボタンとかなんか聞かないんだよ。それ以外は聞くけど。いや。え？ GG アレスタ？変換基板使えば。へぇー、どういうこと？アイコンが増えていけばそれに合わせてリスク増えていきそう。アイコン、あー。っていうか。まあ黒寄りのグレーだしな。よし、わかった。これ違うボタンに割り当ててみよう。何でもできるっていいですよね。夢のハードではあるが、まだちょっと、まだ早すぎる感じはあるね。なんかちょっとやっぱり、うまく、まだこれからかな、いろいろ調整が入って。メガドラアダプタ右マスターゲームギア変換。おお、そういうこと？編集か。これをここら辺に入れて、見ればまだ効くのかな。音声だけでロムってます。はい。仕事戻らないといけない。あ、はいはいはい。今ので割り当てが効いてないのかな、これ。違うんだよ、これ。効かなくていいんだよ、これは。後で効かないと、これは。あ、なってる。多分なってる。PS3 のコントローラー使えるって聞きました。USB で繋がればいけます。今後仕入れてくれるところもある？これでいいの？これをやんなきゃダメ。いや、あるんじゃない？で、コントローラー登録をここに入れるってこと？ちょっとよくわかんないんだよなぁ。でだ。ショートカットは設定した。やっぱり、あの、デフォで最初についてるコントローラーを使うのが無難っぽいですね。あ、聞いた！この USB パッドのスタートセレクトが死んでるだけでした。なんか、あまり有効ではないみたいな。ワゴズです。動画見てきました。おー、ありがとうございます。さあ、レスポンス見るんだったらこのゲームじゃねえな。よし、ビートマニアのコントローラー引っ張り出すか。いいね、ゲームボーイのビーマニできんじゃん。ちょっと、次のゲーム行こうぜ。これ、途中で抜くのに非常に罪悪感があるけどさ。
いやー、さあ、じゃあ、これあんまりレスポンスよくねえから、アやドめバンよスは音の再現と音割れひどいそうですね。う。アドバンス、やってみようか。よーし。そして店挑前戦でだ。原付事故、わじゃ、ら。これでいいかな。助けてくるか。あれ、アドバンスってどこに刺さんの？え？ポケモあ、ンそうみか、ゲーたムい。ボーイと一緒か。ポケモンが見たい。俺もポケモンが見たい。同じスロット。うん、同じだった。じゃあ、ポケモンで。これはレスポンスがよくわかるよ。ただ、これ、レスポンスがひどいと最後だ。ポケモンピンボールです。ランスさあ。ロット。ラン、ラン。大変やな、ダブルヒッシーさん。GBA。GBA ってさっき作ったっけ？あれ？作ったような、作ってない、作ってねそっちかよ、わらわら確かえ。へへへ。にレスポンス命。そうだな。よし。登録。天外魔境ゼロとかの時計機能ついてるのは反応しないみたいね。反応しないっていうのはどういうことだ？あら。そうかそうか。そっか、アドバンスって、方2向ボタ転ンなの？換のレスポンス。行ってみよう。でだ。コントローラー割りやって、で、閉じる。ああ、ショート、ああ、めんどくせえな、お前。世話かけさせやがって。枠てか。これをどこに設定するべきかがわかんないんだよ。これは、ああ、でもこれ戻るボタンだろ？やばいな。これ効くかな？大丈夫かな？セレクター効くような気がするな。スタートが効かねえんだよ。なんか昔からこう、パソコンで USB のコントローラーとか使ってると、おお、いいね。いいね。白黒ゲームボーイカラー。しよう。いいね。快適だね。画面はすげえ綺麗だ。綺麗綺麗。アドバンスがこのフル画面でできるってすごい嬉しいわ。ああ、ボタン効く。こっちだね。ポケモンピンボールルビーサファイアだ。懐うん。かしいな。これでもちょっ懐と目かがしい回るんであんまし。よく見ないでください。全然音いいじゃん。音もおかしくないいや、よ音もね。いいね。もベアしナックルや何だったんだ。よー、懐かしい。し。これはもう大好きなんだよ、これ。あ、あれ？レスポンス悪くないぞ。あれ？おやおや？なんかすげえ、おい、なんだこれ？実機か？これでゲームキューブが終おい、焉。めっちゃ綺麗だし、ちょっとスタート、た、た、あ、そうだった。いいの？すごいいいぞ。おお、入った。マジっすか？なんかすごいいいぞ。もうちょっとレスポンスでかかかるやつにやってみ言ようの。う。おやおや？なんだこれ。ピンボールってね、遅延するとまともに遊べないんですよ。デジタルピンボールマニアなのでよくわかる。あそこに行けと言われて。これだ、何の賭けだこれ。ああ、入っちゃダメ。そっちダメ。よし、いいよ。よし。ホイキング的なやつ。ああ。所長さんアトム持ってる？持ってる。助けてくれた。助かったぜ。いやー、いいね。なんか音もいいし。アドバンス遅延あんまないよ。てか感じないよ。このゲームがいいゲームだから。感じ。いや、すげえ綺麗だし、しかも。映像が。新幹線乗り換えるんで失礼します。はい。あら、そう、どこに行くの？ どこ行くーん？ホイキングかな？入った。違うゲームやってみようか。ちょっともうちょっとレスポンスか、ああ、もうレスポンスがわかるいいゲームがあった。どれだっけ？あ、これだ。もう一回メガドラ戻ってみよう。ああ、そうね。ちょっと待ってね。アドバンスもう一個やりたい。わこつ。ああ、これパッドでやれるっていいな。コップさんいらっしゃい。まあ、パッドではできるけど、前から。アドバンスが遅延なしでスティック使ってうん。遊べるとかええよな。これスティック使えたら最高なんだけどなってゲームなんだけどな。これちょっととりあえずインストールしてみたかったけど、SD が対応してない。来たー。これ来たー。うわー、来た、早い。速さは別にどうでもいい。
これかスタートボタン。あれ？スタ？あれ？スタ？スタ？スタート聞かないから見とこう。レトロフリークは携帯機周りの HDMI 加賀利線では、そうだなぁ。アドバンスのリズム天国が支援なしだったら簡単。ああ、そうか、そうか、そうそう。いや、でも、なんかスタート聞かなくなっちゃった、突然。なんかめっちゃ綺麗だな。まあ、それはいいけど。てか、ボタンが一切聞かないんだけど、なんで。なんだよ。ボタン配置メタメタきた。おい。なんか急に音量でかくなってきた。ファミコンミニシリーズのマリオは遅延で出たよ。ああ、ファミコンミニ自体が遅延があるゲームだからしょうがねえじゃねえかよ。あれ元が遅延でしょ？もともと遅延のあるもんでしょ、あれは。違うの。あれまたマリオだ。ミニはだって元が遅延してるでしょ、あれ。それを知らずに遅延遅延って言ってたらちょっとそれは哀れだぞ。遅延はミニじゃないもんね。うん、え？遅延はミニじゃない？登録はされてる。あれなんで聞かないんだろう、なぜできない。今回もスロットが硬いと大評判らしいですね。いや、まあ、あのパチモノにはマジでだいたいつきものだよね。あれなんかスタート聞かないぞ。おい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 、お前たち、あれこれだけ聞くんかい。コントローラー設定厄介ですね。そこの問題がでかいね。ここはできてるはずなんだけど。で、さっきまでポケモンやってたんだけど。これか、これをやってない。いつ変わったんだよ、お前さ。いや、なんかさっき変わってた。いやー、これでも、出た、聞いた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 。めっちゃ聞いた。必要以上に聞いてる。ボタン違った。いやー、さあこれで遅延のあれがわかるぞ。付属のコントローラーは操作性良さそうですか。いや、今使ってるのと多分近いから、まあ、任天堂とかが入れてるやつとかと比べたらかわいそうな感じだけど、って感じじゃない？比較的いいと思うよ、多分。俺は今ね、スーファミネ型コントローラーのバッファローのやつを使ってんだけど、これがね、今2000円が800円ぐらいで買えるから、おすすめです。こういう配置か。こういう配置か。そっか、そうだ。そう、USB ね。うん。ちょっと、あれだな、遅延は、あまり感じないような。そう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 。なんかこれ今安いからいっぱい買っときゃいいと思って。2つ買っちゃった。いや、もうずいぶん前に買ったんだよ。ずいぶん前じゃないか。ビットレート低いって。おお、投げ抜けから。あら？ボタンがさ、スーパーファミコン配置だとメドラだとちょっとレイアウト変わりますね。ほう。スーファミも、そうだね。ちょっとなんだろう。遅延は別にそんなにひどくねえぞ。でもなんか遅延がよくわかんないゲームばっかやってるから俺が。次やるやつもそうだし。申し訳ないけど。じゃあちょっとアドバンスいっぱい出そうか。バランスがちょっと、いや、ポケモンピンボールやった感じ非常にいいんだけど、あとはもうあれだね、リズム天国でもいいし、動いた。あと1分しかないんかーい。いや、リズム天国よ。ゲームギアやる。ああ、そうね。そうなんだよ。次枠です。寝てる場合じゃなくなってきた。うわ、すごいの出てきたな。すごいのは次枠で。ちょっと見とこっか、オープニングじゃ。オープニングあったっけな、これ。やるか。あ、聞いた聞いた聞いた。はい、お疲れ。これはいい。お疲れ、次は。これはレスポンスはわからないぞ、その場合。オフです。行くぜ。オフでした。はい、お疲れ、次は。呼び込み入った。ちょっと音量でかいの。いや、でもなんかかなり安定して放送できてる気するけど、相性の問題だな、キャプチャーとかな。うちは意外と良かった相性が。